はい、どうも、こんにちは。なんで僕の仕事は YouTube っていう方がご、本がね、ゴミ本なのかやってね、ちょっと僕の考えがまた一つ変わってしまったので、ちょっとお話ししていきたいと思います。なんであの本を買っちゃいけないのかっていうと、YouTube で動画を出すってことは別に個人の楽しみではいいんだけど、あの動画で生活しようと思うことは、本当にバカバカしい。なんでバカバカしいか、YouTube っていうのは、YouTube で言う、いう、会社の運営してる動画で金を稼ぐっていう、たるき本願なビジネスなわけ。俺たち、ね、やっぱりね、ビジネスをやるからには自分でシステムを構築してやるのがやっぱビジネスじゃん。YouTube みたいなサイトを使って、そのサイトに乗っかって金を儲けるっていうことは、どんだけ安定しないことか。YouTube が潰れればもう、ポイだし、俺たちなんて。な、そこら辺を覚悟してやんないとダメ。だから、ビジネスをやりたいっていう人は YouTube はそんなに向いてないと思う。ダメだと思うね。やっぱ自分で YouTube みたいなサイトを作るべき。Bean とかね。まあ、のアプリとか、ああいうアプリとかそういうアプリ系のアプリを作るとかね。そういう、自分で何かを生み出すってことをやっていくべきだと思う。俺はそれに気づいてしまった、ついに。だから言う僕の仕事は YouTube って、マジでクソ本。な、読む価値ゼロ。あ、子供には分からんと思うけどな。ビジネスの意味なんて。あと一つ。なんで無料ブログをやっちゃダメなのかっていう理由にもちょっと触れていきたいと思う。無料ブログっていうのは自分でドメインをね、作ってサーバー借りてアップロードしてないから、いつなくなるかわからない。本当に。無料ブログは。だから、やっぱね、やっぱブログを運営するのは自分でサーバー借りて独自ドメインでやらないと、ね、無料ブログのサービスが停止したとき、自分のね、が、読者に伝えたかったこと。もう一気に消え去ってしまう。やっぱり自分が表現したいことを他者に伝えるためのツールっていうのがブログないし、そのブログが潰されてしまうから、やっぱりね、ビジネスやる上で、やっぱりね、独自ドメインは必須だと思う。うん。まあ、それと一緒ね、YouTube っていうのも他人のドメイン上、ドメインを使って、そこにアップロードを使って、サーバーをね、使って、他人のね、サーバーを使ってアップロードしてるわけじゃん。他人のドメインを使って。ってことはね、YouTube がもしね、利益が上げられなくなって YouTube の会社側が、もうドメインもね、手放す羽目になり、ね、あげくの果てに、あれ、サーバーも手放すことになってしまえばね、もう YouTuber っていう職業自体がね、成り立たなくなってしまう。そう。だからね、だから本当にね、YouTube っていうものの限界を俺は見た。そして、YouTube に、俺はちょっと見切りをつけようと思う、俺も。本当にね、多分あと数年も生き残れないなと思ったよね、やっぱり。だからね、俺も就職します、本当に。やっぱり飲食店業界とか、そういうね、飲食って結構ブラックなんだけれども。だけど安定してるじゃん。だ飲食やったら自分の店持って、うまいもの作って、ある程度リピーターつければ、やっぱりね、やっぱ人間の欲求の食欲っていうのは、やっぱりね、なくすことはできないから、なくすことはできないからね、客が来てくれるわけ。だからそうなるとね、やっぱりね、あ、飲食店業界でやっぱり、一回ね、就職して、テクニックさえつければね、やっぱりね、その後飯が食っていけると思うわけ。だからみんなね、頑張ってほしいと思う。そういう就職することは別に負けじゃないと思う。俺もそれに気づいてしまった。就職したくないと思ってたんだけど、やっぱり就職して、なんか技術を身につけることも大事かなと思った。やっぱりね、なんていうかな、YouTube のサーバー上で、ね、転がされるのは嫌だなと思って。やっぱ YouTube がないと生きていけない人間になってしまうわけじゃん、YouTuber って。YouTuber なくなったらダメだし、だったら人をね、YouTube っていう Google の会社の上で転がされる人生っていうのは本当に嫌だなと思って。YouTuber なくなったらダメだと思って。たらもう、すべておしまいという人生は嫌じゃん。YouTube の上でコロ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 転がされるヒカキンみたいな人生嫌じゃん。ねえ、まあヒカキンはいいけどね。まああんだけ有名になっていくらでも仕事あるから。でも、俺たち、その他のやつはじゃあもう YouTube 上で転がされるのはもう関の山だったら、ちょっと、ね、やっぱ就職してや、したりもう、自分で、そういう YouTube みたいなサイト作ってお金儲けた方がいいと思う。っていうことを俺は気づいてしまいました。なのでね、僕の仕事は YouTube は完全にゴミ本です。はい。他人のね、ビジネスの上で、乗っかってお金を儲ける。で、YouTube がなくなってしまえば、もう収入はゼロ円。ということでね、もうね、
僕の仕事は YouTube は本当にゴミ。僕の仕事が YouTube か。まあそんな YouTube なわけないだろ。僕の仕事は YouTube って今お金稼げて、未来英語を稼げるわけないから、だから俺はあの本はおすすめしないと思う。だからね、就職して、ね、自分のやりたいことを一生懸命やって、おまけで YouTube やるならありだと思う。それ本業で行くのは、ただの間抜け。以上です。